永井さんのもう代表的な創価学会の自分が見たおかしいと思った点みたいなのを、まあ、ちょっと喋っていただきたいと思うんですけれども、今回初めて永井さんの最近の映像を見られる方もいらっしゃるという前提でやらせていただきたいんですが、まあ、私自身は、まあ、ここ最近で言うと統一教会の問題を、うん、まあ、あの永井さんも知っていただいてた、あのおじいちゃんの代から CIA っていうあのNHK の日曜討論の流れで統一教会を僕が、まあ、最近で言うと僕が一番最初に統一教会問題を、うん、政治の分野に提起した。そうですね。で、うん、たまたま、まあ、安倍さんのああいう事件が起こって、うん、多くの人が、統一教会ってそんな悪いことしてたの、うん、っていうことから、うん、宗教ってやっぱり、おかしいよねっていう。で、それがついに、でも、創価学会も、あるよねっていうところに人々が気づいてしまったっていうので、はいはい、さあこれどうなるかというところだと。まあ、統一教会なんかももちろん高額献金問題っていうのはもうこれはあのつまびらかになってるところですけど、創価学会も高額献金ってあるんですけど、創価学会が割とこうなかなか表に出づらいっていうところの一つは、統一教会ってやっぱ話聞いてるとね、結構ショートタームっていうか短い間に、ね、3年5年とかの間に何億円みたいな話なんですけど、創価学会ってのはこのもっと35年とかフラット35みたいな感じでですね、長期で渡って1億円を支払うとか、そういうような感じなんですよ。だから長いことかけてお金を払っているから、なんかそのいわゆる統一教会ほどひどくないんじゃないかと思いきや、うちなんかもやっぱりトータルでいくとやっぱり、献金プラス、それからあの仏壇プラス、いわゆる政教新聞とかああいう、まあ、出版物刊行物と合わせるとやっぱり1億円超えちゃってるんですよね。だからこう山上家の一族に匹敵するなと、まあ、別にあの競ってるわけじゃないんですけど、そういうような事態になっておりまして、それがあのうちの長井家だけではなく、他にもいろんな学会のある程度の要職をついてる方、責任職ついてる方っていうのはやっぱりまあ100万200万の献金で済んでるっていう人の方が珍しいです。もうほぼほぼ1000万以上を超えてるっていう状況ですね。創価学会って中の人を育ててこう芸能人にしていってるみたいな話もあるんですけど、うん、それはでも思ったより少ないってことですか、ね、あのね、私が出てくるまであんまりいなかったんですよ。あのいわゆる私2世ですけど、はい、今問題になってる2世じゃなくて、大体いわゆる学会で有名になってる人ほぼほぼあの自分から入ってったっていう、まあ、一世ですね、はい、だから、まあ、久本さんとか岸本さんとかあの人たちはみんなこの親というかもう自分が、まあ、釈放されて入ってったっていうような方なんで、私みたいに子供生まれながらに気づいたら S 学会っていうタイプっていうのは、それで有名になった人は私が初めてかもしれない。芸能人でこの人が創価学会だって言われてる人とかいるじゃないですか、はいはいはい、そういうのって多分永井さんはまあほぼ正しい内容が分かってられると思うんですけど、創価芸能人ソムリエって言われてますんで、創価芸能人鑑定士とも言われておりまして、それは多分1級持ってます。聞いても大丈夫なんですかね、はい、あの私は別に大丈夫ですよ。ただね、あの媒体によってはちょっとそれは言っちゃまずいなとかありますけど、まあ、うちはもう全然大丈夫ですよ。あ、全然大丈夫です。石原さとみさんは、はい、石原さんはね、あの私の後輩です。です、やっぱり、あれガチですよね。あのね、石原のさとみさん自体がどこまで頑張ってるかっていうのは分かんないけど、親が強いんですよね。あ、親向上タイプですね。これなんかリアルな話ですね。そうです、そうです。さすがソムリエですね。はい、で、いわゆる私もさとみさん、石原さんと、まあ、石上って言うんですけどね、あの本名が。で、石上さんっていうのは石原さとみさんの おじさんがね、創価大学のいわゆるその時助教授だったかな。で、その石原さとみのおじさんのゼミ取ってましたから、だからまあちょっとつながりはあったりして、でそんな話をしたりとかして、で同じ高校でしたから、体育館こうだったよねとか、あの先生こうだったよねっていうような先輩後輩トークをしてたっていう感じのねところです。やっぱじゃあそれは事実ということですか。まあ間違いないって。間違いない。はい、間違いない。いただきました。ありがとうございます。そうですね。さすがですね。ちなみに、久本さんとかはもう明らかに、まあもう有名な大物じゃないですか、うん、今の芸能界で。はい、大物タレントで、この人創価学会なんだ、
けどあんまり知られてないみたいな人いらっしゃいませんかね。どうだろうな、私もね最近こうあんまりたまに YouTube 見たりとかあんまりテレビほぼ見てないっていうのもあって、ちなみにじゃあ芸能部で芸術部で一番偉いのはやっぱ久本さんですか。あのね、簡単ではないんですかね、結構ちょっと変わるんだけど割と岸本久本だからあのダブル元でちょこちょこ変わってるっていう感じです。岸本か久本かまあもうどっちでもいいじゃんみたいな感じなんですけどもそういう体制が多いですね。久本あの岸本久本さんが強いツートップっていう感じ、うん、そこにあと山本リンダさんとかが来たりだからやっぱ女性がねやっぱ軸になりやすいですね。でそれであんまりこう認められてないんだけれど、あの言ってないんだけど、結構中川家さんとかね、ナイツさんとかね、あの辺がちょっとこう、あの、絡んだりとかしてるっていう感じですね。あ、中川家、ナイツさんはガチですか？ガチですか？二人ともですか？はい、二人とも。二人とも。二人とも、四人。四人。四人ね。四人。四人喧嘩しましたよ。だから、兄弟関係の人が多いんですよね。でも多分、まあ、千原兄弟とかいうのは違うと思いますしね。うん、みんながみんな兄弟だから学会、まあね、学会っていうわけではないっていうところではあるんですけど、中川家なんか本当、岸本さんなんかと、学会の大きな会合とかがあって、ちょっと合間合間によく、会合の外行って、タバコ吸いに行ってるっていう、なんか、ヤニ友みたいな感じですね。うん、はい。ちなみに、私三浦春馬さんの不審死事件の問題をやってるんですけど、はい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 、三浦春馬さんファン関係の中で、はいはい、有吉氏が創価学会じゃないかっていう説があるんですけど、これってどう思います？有吉君は違うんじゃないかな。私は多分それは違うかな、限りなくネット上の噂レベルだなっていう嘘じゃないかなと思われますね。あんまり聞いたことはないですね、有吉君がっていうのはね、はい、もちろん猿岩石のもう一人も聞いたことないですね。もう猿岩石二人とも違うと思いますけどね。わ、かりました。まあでもこれは一つのね、証言として。まあそうですね、はいはい、私たちもまあやっぱりネット上にはまあいろんな情報があるし、まあ全部が全部正しいとは思ってないんですけど、まあ検証していかないといけないと思ってます、ね、まあそうですね、はい、まああとはね実際もう辞めてたっていう場合もあったりもするから、だって私なんかもうちょっと前までは長いって、そうかゴリゴリだよなって言われてましたから、でももう実質はね、10年前に退会してますし、だからそういう部分で多少の食い違いがあるなというのはありますけどね。Thank you.